店舗 B の田島です。まあ、数年前に、まあ、このコロナ禍で、まあ、店舗の売り上げが大幅に減少したとき、まあ、多くのテナントがこの家主さんの方に賃料減額の要請をしました。でそれ以前からも、まあ、20年ぐらい前から、まあ、一部の業種を除いて、まあ、店舗の賃料は下降気味で、まあ、テナントから、まあ、賃料減額の交渉をされたという家主さんも少なくないと思います。まあ、去年は、まあ、このコロナも収まって、まあ、インバウンド需要が回復し、まあ、小売店の売上は、まあ、順調に戻ってきています。で、また、まあ、原材料費や人件費の上昇で、まあ、物価が上がってきています。まあ、特に建築費の高騰が顕著で、まあ、土地、まあ、特に、まあ、収益物件の価格も上がってきています。まあ、ですが、既存店舗の家賃は上がっていません。新築の店舗の方の家賃は上がっているんですけど、まあ、既存店舗の家賃が上がらないのはなぜか。まあ、それは、まあ、家主さん自身が、まあ、家賃値上げの交渉をしていないからです。で逆に、まあ、今までテナントの方の家賃が減額になってきているのは、テナントの方は家賃の減額交渉をしています。まあ、残念ながら、まあ、家主さんが賃上げの交渉をしない限り、まあ、家賃が勝手に上がることはありません。まあ、そうは言っても、まあ、家主さんからすれば、まあ、いつ、どんなタイミングで、テナントに賃料の増額の交渉をしていいかわからない、まあ、こういう人が多いかと思います。で今回は、まあ、家主さんの賃料値上げのタイミングについて話をしたいと思います。まあ、賃貸借契約っていうのは、まあ、賃貸人と賃借人の合意によって締結されるものです。でそして、まあ、その内容を変更する場合にも、賃貸人と賃借人の合意によって行うことができます。まあ、賃料も賃貸借契約の内容の一つですので、まあ、当事者同士の合意があれば、賃料を増額することも減額することもできます。でこの後で、まあ、双方の合意がない場合の賃料増額についての話をしますが、でまずはテナントと合意をすることです。まあ、そのためには、まあ、家主さんの方から、まあ、賃料増額の申し入れをすることが大事です。まあ、賃料値上げの申し入れをするタイミングの話をする前に、まあ、賃料増額の合意がなければ、まあ、賃料の増額請求ができないのかについて説明をしたいと思います。でここの部分が難しいので、まあ、賃料増額すること自体が難しいと思う人もいるんですけど、まあ、これはあくまでも合意が取れなかった時の話です。まあ、賃料増額することについて賃借人の合意がない場合であっても、まあ、借地借家法に基づく、まあ、賃料増額請求をすることができる場合があります。まあ、土地や建物の賃貸借っていうのは、まあ、一般的に長期間のものが多いので、その間に、まあ、物価や地価の上昇、まあ、経済状況や周辺環境の変化によって、まあ、現状の家賃が不相当になることがあります。でそのような場合に、まあ、不動産のオーナーは賃料増額請求権を行使することによって、まあ、正当な家賃をもらうことが可能になります。で当事者同士で話し合いがまとまらないという場合には、まあ、簡易裁判所に、まあ、賃料など調停の申し立てをすることになります。まあ、賃料の増額請求については、まあ、調停前置主義が取られているので、まあ、話し合いができないからといって、まあ、いきなり裁判を起こすことはできず、でまずは調停を申し立てる必要があります。まあ、賃料などの調停では、まあ、調停委員を通じて話し合いによる解決が試みられますが、まあ、話し合いによる解決が難しい場合は、まあ、現在の賃料が不相当であるかどうかを判断するために、まあ、不動産鑑定士による鑑定が行われます。で鑑定結果が出ても当事者間の合意が得られない場合には、まあ、調停が不成立というふうになるんですけど、でこの場合裁判所が職権で事件解決のために、まあ、必要な決定を行う場合があります。でこれを17条決定と言います。まあ、賃料と調停が不成立となった場合でまたは17条決定に対して異議申し立てがあった場合は、まあ、賃貸人としては裁判所に賃料増額提訴を提起する必要があります。まあ、賃料増額訴訟では、まあ、当事者からの主張や立証に基づいて、まあ、裁判官が、まあ、原告が請求する賃料額が相当であるかどうかを判断することになります。まあ、裁判でも不動産鑑定士による鑑定結果が、まあ、賃料の判断の資料とされるのが一般的です。まあ、以上、賃料増額の合意がない場合についての説明をしました。で、こういう説明を聞いたり、勉強されている家主さんは、
まあ、大変ややこしいので、まあ、テナントからの賃料の値下げを要求されることがあっても、まあ、家主の方から賃料の値上げを要求するのは難しい。まあ、このように考えます。でただし、まあ、これはあくまでもテナントとの合意がない場合の話です。でまずは家主さんの方から、まあ、賃料値上げの要求を出して、まあ、テナントと賃料の値上げの合意をすることが大事です。で家主さんの方は、まあ、賃料の値上げの申し入れを誰に対してするかというと、まあ、テナントの店舗開発や、まあ、施設管理の担当者に、まあ、申し入れをすることになります。で彼らも企業に勤めているサラリーマンです。まあ、自分自身で、まあ、賃料増額の判断をすることはできません。まあ、上司に報告して会社の決裁を取らなければいけません。でそのためにも、まあ、賃料増額を要求するタイミングが重要になります。で彼らが賃料増額の決裁を取りやすいように申し出のタイミングを測る必要があります。でその申し出のタイミングについて話をしたいと思います。まあ、一番賃料増額を切り出しやすいタイミングは契約の更新時です。まあ、契約期間が満了して、まあ、延長や更新をするときに賃料の見直しを要求します。まあ、他には、まあ、たとえ契約期間中であっても、まあ、契約書の中に、まあ、賃料協議の時期が書かれている場合、まあ、例えば、まあ、賃料については3年ごとに協議をするっていうふうに書かれているときは、まあ、契約から3年目や6年目がそのタイミングになります。で、これ以外に、まあ、家主さんが見落としてはいけない、まあ、家賃値上げの要請をするタイミングっていうのは、まあ、テナントの方から、まあ、何か賃貸借契約の返球を要求されたとき、まあ、例えば、まあ、2年ごとに更新しているが、まあ、今後は5年ごとの更新に変更してほしいとか、まあ、契約期間内の解約予告を6ヶ月前から3ヶ月前に短縮してほしい、まあ、このような場合です、まあ、テナントが、まあ、何か契約書の変更を要望するのは、まあ、そうすることで何かメリットがあるからです。で、家主の方はその要望を承認してあげるタイミングで、まあ、交換条件として賃料増額の要求を出します。まあ、他にもテナントから建物の修繕を依頼された時なども、まあ、賃料増額を切り出すいいタイミングだと思います。で、このように、まあ、家主さんは、まあ、いつも賃料の増額の申し出をするタイミングを考えておくことが大事です。で、なぜならテナントの方はそんなタイミングなんか考えてくれないで、まあ、店舗の売り上げが下がってきたから減額してほしいとか、まあ、全社的に賃料を見直ししているので、まあ、全ての店舗に減額の要求をしている。まあ、このようにテナントの方は、まあ、言いたい時に家賃減額の要請を行っています。で、なぜテナントの家賃減額の要求が受け入れられやすくて、で逆に家主さんからの家賃増額の要求が、まあ、受け入れられないのかというと、まあ、テナントには、まあ、この店舗が赤字のままだと、まあ、いざとなったら、まあ、退店をします。まあ、こういうカードをちらつかせて交渉するから立場が強いわけです。まあ、逆に家主さんの方には、まあ、賃料が上がらないんだったら退店してほしい。まあ、このような要求をすることは、まあ、借地借家法で許されていません。まあ、家主さんの方には、賃料値上げのタイミングを測ることぐらいしか武器がないのかもわかりません。まあ、家賃の増額など、まあ、賃貸借契約書の変更っていうのは、まあ、貸主と借り主の合意があればできます。まあ、そして、まあ、家賃の増額は、家主さんの方から増額の要請をしなかったら、まあ、勝手に家賃が上がることは絶対にありません。まあ、そのためにも家主さんは家賃増額を切り出すタイミングをいつも考えておくことが大事です。これからもこの動画では、まあ、地主さん、家主さんに役立つ情報を定期的に配信していきたいと思います。よければチャンネル登録をお願いします。でまた動画に対する質問などがありましたら、まあ、コメント欄にコメントいただけましたら、コメントを返信させていただきます。で概要書に当社のホームページアドレス、メールアドレスの方を貼っておきますので、そちらの方にメールをいただいてもメールを返信させていただきます。